次行程已结束，祝您旅程愉快。組織のテストの一環だったんですか？かわいい。名前はなんていうの？ミヤだよ。俺の最高のアシスタントなんだ。この間俺を正式にウェンズデーに引き入れたよね。その通り。ならもう一人追加しておいて。かわいすぎ。わかったわ。ウェンズデーで最強にキュートなメンバーは。それで、ここに呼び出した理由は何？そのことね。その、大したことじゃないの。ちょっと散歩とか、おしゃべりとかしたいなーって。ふむ。では、困惑してる新メンバーの疑問に答えちゃおっかな。正義の担い手かつ真実の使者であるウェンズデーの一員としてその一切を説明する義務があるからね。まずはルールから。ウェンズデーのルールは一つ。それはルールがないってこと。一般的なギャングにはルールが設けられるのでし、ウェンズデーはそういう組織では。そしてあなたは組長やボスにあたる人物じゃないでしか？そんな大げさなもんじゃないよ。それにうちのボスは私じゃなくてノーラの姉貴だ。さっき正義とか真実の使者だって言ってなかった？ふふん、イケてるでしょ。もちろん私もウェンズデーの団結のために日々努力もしてるけどね。天気もいいし、あとは歩きながら話しましょう。目的地はケーキショップよ。ところで、どうして俺をウェンズデーに引き入れたんだ？え、まさか嫌だった？こんなにアットホームなファミリーなのに？じゃなくて、ウェンズデーあなたについてまだよく知らないから。ああ、なるほど。確かにそうだよね。とはいえ、ウェンズデーの素晴らしさは散歩中に語りきれるものじゃないというか。そうね。心を動かし、真心を届ける、センバーズル物流です。アンカーさんですね。速達ら届いているので、サインをお願いできますか？私に？確認するから、研究員はちょっと待ってて。では、中身に問題がなければ、伝票にサインをお願いします。了解了解。サインが終わりましたら、
代金のお支払いをお願いします。あ、うん、どれどれってなんで代引きなの？あのツルピカ頭さん、仮にも同じ会社で働くバイト仲間なんだし、シャワリとかさ。弊社の運送規約についてご質問がありましたら、カスタマーサービスまでお問い合わせください。やっぱいいわ。ご協力ありがとうございました。良い一日を。問題が起きたってこと？問題終わりよ。それも一刻の猶予を争うやつ。ほら、公共料金の請求書、今日中に銀行にお支払いに行かないと。今の部屋から容赦なく追い出されて、マッチを売って生活する羽目に。ってことで、ちょっと用事を果たしてくるわね。あんたはこの辺でブラブラしてて、今夜はおごってあげる。それはそれ、これはこれ。それと、オーディン酒場には絶対行かないこと。改装中ですっごくうるさいし、臭いから。じゃあまた後で連絡するね。バイバーイ。検索。先ほどのアンカーはテンションが高くなり、瞬きも少し増えていました。嘘をついている可能性がありまし。彼女はウェンズデーについて聞かれるのを避けるためにああ言ったのでせうか。かもね。変にはぐらかしてたし。あ、う、本当にウェンズデーに入るのですか？ウェンズデーは連邦法違反を繰り返す管理局の重要指名手配犯です。仲間になるのは危険です。でもあなたにはロズリンがいます。本当にウェンズデーを信用していいんですか？ミアはまだ心配でし。でもこの前は助けてくれた。あなたが今後転送ゲートの技術を提供できなくなった場合はどうですか？ミアはウェンズデーについて詳しく調査することを提案します。先ほどのアンカーの不審な行動、仲間と合流するためにオーディーン酒場に戻った可能性が高いですし、あの酒場で何かの陰謀を企んでいる可能性も。そうだね。アンカーが向かった先とオーディーン酒場の方向は違うけど。オーディーン酒場の調査はミアがします。それならあなたは約束を破らずに済みます。ありがとうミア。気をつけてね。
やっほっ。やるじゃん研究員、思ったより腕が立つのね。で、研究員どうしてここに？まさか散歩のルートが被ったとか？いや、つけてきたんだ。この間の尾行とさっき嘘をついたことは謝るわ。この通りごめん。だから今回の尾行返しでお愛子ってことで。でもこの場所はすっごく危険だから来ちゃダメ。油断してると顔をボコボコにされちゃうわよ。さっきみたいに身をもって教えてあげたの。とにかくあんたのために言ってるんだから早く帰…なんで開かないの？きっとガラスを割った時に警備システムが作動したんだ。入り口も封鎖されてるんじゃないかな。なら今回もあんたの不思議な転送ゲートで外に脱出すれば。使用条件が整ってないから無理だと思う。はぁ、面倒なことになったわ。こうなったら一緒に来てちょうだい。姉貴たちには言ってないよね。今から連絡しようか？いやいやいや、聞いただけだから。繋がらない。ここは一体？ここはオーロラの秘密オフィスよ。とある有能な情報屋が教えてくれたの。超お宝があるんだって。とりあえず手当たり次第調べてみましょう。あのポンコツドアを開ける方法を見つけないと。ここって清掃部門のオフィス。オーロラは保安ドロイドに特化した企業じゃないのか？不思議でしょ。でも掃除ドロイドなんかを売ってるんじゃない。オーロラの中でもトップシークレットの存在。ここは製品のクレームからオーロラの風評被害まであらゆる情報を操作してる場所なの。例えばあんたがオーロラの製品を買って品質に不満を持ったとするでしょ。それをエコーとかのコミュニティでつぶやくと清掃員が察知して悪いレビューを削除するよう根回ししてくるの。脅しや賄賂なんてほんの氷山の一角だわ。そのためなら手段なんて選ばない。そしてここにはその記録が全部保管されているはずなの。お宝がそこら中に転がってるってことよ。その情報屋はなぜここの存在を教えたの？オーロラの裏の顔を暴くため？もしくはこれもオーロラの内情を探るっていうウェンズデーの作戦なのか？まあそんな感じかな。
そんなことより重要なのはどうやってお宝を発掘するかよ。ひとまずは全部ひっくり返しちゃいましょう。私の勘だとお宝はこの奥ね。私のパチキャンがうずいてきたわね。先に俺のポケットでうずいている ID カードを使わせて。え、それどこで手に入れたの？出たとこ勝負で上等。思い立ったら即実行がマイルールよ。もうオーロラの被害なんか気にすることないのに。お宝まであと一歩ってとこね。犬じゃないんだから。惜しいわね研究員くん。この花は真相という獲物を絶対に逃さない猟犬の花なり。っていうか、なんでグレイフォックスもあんたもこう冷たいの？もっとウェンズデーのスターたる私をあがめ立てまつるべきでは。まさか私の格付けがまた下がって。はいはい、無駄話のエネルギーを調査に使おうか。ああ、今の言い方姉貴そっくり。まさかオーロラ産業の闇がここまで深いとはな。ファイルはどうする？証拠に取っておく？意味ないと思う。多分警察は私たちのやり方を認めないだろうし、今まで通りグレイフォックスに頼んでダークウェブに情報を流してもらうかな。っていうか調べた感じ、かなり変わった方法でファイルを暗号化してるみたい。正直私じゃ解読は無理ね。みんなとは連絡の取りようがないし、とりあえず作業を続けるか。なぜ事前に知らせなかったんだ？予想外の展開というか。アンカーってオーロラ産業に恨みでもあるの？この前も研究センターで騒ぎを起こしてたし、あれからそんなに間を置かずに今度はオフィス荒らしをしてるだろう。それはそうだよ。オーロラが極悪非道な企業だってことは昔から分かってたの。だってパパとママは機密情報を知ったせいで犠牲になったから。あれはもう何年も前のこと。私はまだ何も知らない子供だった。ある日家にあった箱が気になってお宝探しをしようと漁ってたの。そしたらオーロラの機密書類を見つけて、パパとママがどんな仕事をしてるのか気になってつい覗いちゃった。そこには当時オーロラで起きた大事故の処理について書かれていて、世論を操作するためにおそらく清掃部門がでっち上げた証拠と資料があったの。私は慌てて書類を元に戻したんだけど、パパとママはすぐに私が書類を見たことに気づいた。でも二人は私を責めなかった。ただ誰にも言わないようにって。ママが言ってた。悪はウイルスのように増殖していくものだって。利益に目がくらみ、他人の苦しみなんてお構いなしにその片棒を担ぐ人。自分には関係ないからって見て見ぬふりをする人。明るい未来のために犯罪撲滅に身を捧げる人。あんたなら、どうする？じゃあ、ご両親は？きっと密かに悪事の証拠を集めてどんと暴こうとしていたのよ。でも
そんな日は来なかった。だって二人は勤務中に事故死したから。あれは絶対に事故なんかじゃない。だからオーロラの悪事を暴いて二人の仇を討つって決めたの。パパとママの意志を継ぐためにね。家にあった書類を突き出せなかったの？あの頃の私はあまりに世間知らずだった。家に機密書類があるってうっかり言いふらしちゃって、それをすぐに嗅ぎつけたオーロラの連中が書類と私をまとめて処分しようと手の込んだ火災事故を起こしたの。その一件でオーロラと戦うことの難しさと自分の無力さを思い知ったわ。だから私は影からオーロラを陥れることに決めた。アンカーっていう新しい名前で生きながらね、二人の意志を受け継いだ証としてそれぞれの名前から一部を取って、きっとパパとママは天国から見守ってくれているって。なーに、その登場めいた顔は。慰めようとしてこなくて結構。ここには何もなさそうだし、他を当たろっか。他って言ったはいいけど、どこに行ったらいいと思う？他も調べてみよう。普通お宝って地図の一番奥にあるものよね。面倒なシステムね。ってことは一番奥の部屋かも。ほら行こう。なんかこうやって権限を開けてってるとさ、はあ、これだから大企業は。そのどうした？なんでもない。ちゃんとついてきてるかなーって。もしや暗いところが苦手とか？ないない、ただちょっとゾワゾワするっていうか、こう誰かにずっと見られてる気がするっていうか。研究員もそんな気しない？返事して。グラメシア。やっと世界に光が戻ってきたわ。ここを脱出したらまた勇気か。まさか脱出の時はこういうの。シャバの空気はうまい。これ全部あなたたちが？その通り。ちなみに今後は私たちになるからね。てっきりウェンズデーの目的はオーロラの内通者や悪事の記録を暴くだけかと。ウェンズデーの最終目標はパパとママの悲願を叶えてオーロラの陰謀を暴くこと、ひいてはオーロラ本体を倒して犯罪の温床を撲滅することである。つまり世界に隠された全ての真相を奪還するの。でも千里の道も一歩から。今は些細な悪事からどんどん暴いていかないと。それにウェンズデーの活動資金だって必要だし。
ンズデーは基本ダークウェブの依頼で稼ぐ傭兵団なの。しかも達成率は 100%。 オーロラ本社への侵入から迷子のペット探しまで、顧客満足度は折り紙付きよ。ペット探し、それなら自信あるかも。知れば知るほどあなたは私たちの仲間になる運命だったみたいね。オーロラを敵視しているところも一緒だし。実を言うと3人ともそれぞれの考えがあるっていうか、姉貴が入ったのは私に強く勧誘されたっていうのと、お金を稼ぐためと、あと自分に関する手がかりを見つけるためかな。グレイフォックスは3人で動いた方が効率的だって言ってるけど、私がいると効率が下がるっぽくって。一匹狼の彼女が仲間に加わったのも特殊な事情があるらしいの。どちらにせよ、二人は私と違ってオーロラと敵対してるわけじゃないし、ウェンズデーに来る依頼を仕事として引き受けてるだけ。あんたは私たちをオーロラを倒そうとしてる連中だって思ってるみたいだけど、それは私がオーロラ関連の依頼を優先的に選んでるからなんだ。つまりは私のエゴってこと。なるほど、そういう。待って、まだ話は終わってないから。大事なのはここから。ではなぜアーシャの名高き天才ハッカーや人々が恐れる凄腕傭兵が他の組織ではなくウェンズデーを選んだか。何を隠そう、この私なのだ。あの容赦ない態度に惑わされることなかれ。実のところ二人は私なしでは生きていけないのである。新入りだからって心配しないで。このアンカー様の庇護があればすぐに溶け込めるはずだから。はあ、正直言うと今まであまり信用していなかったんだ。あなたたちの活動内容も目的も知らなかったし。あんたを誘拐した相手だしね、しょうがないって。俺を引き入れた理由もだいぶ大雑把だったような。ん？なら後で正式なオファーを送ろっか、ちゃんと書面で。なあ、まだ何か隠してるよな。それが個人的なことなら詮索はしない。でもなんとなくウェンズデーや俺に関わることのような気がするんだ。気のせいならいいけど。気を悪くさせた？まさか、新入り相手に怒るわけないでしょ。長話で喉乾いてない？そろそろ場所を変えよっか。ねえ、好きな飲み物って何？冷たい方がいい？スムージーとかシェイクとか。それかケーキはどう？今日が誕生日だったらどんなケーキがいい？ちなみに私は断然ベルベットケーキ。早く、パスワードは？さては知ってるな。知らないから聞いてるの。俺がいなかったらどうしてたんだ。ふふん、しらみつぶしに試すまでよ。どう？頼
頼りになるでしょ。アンカー様のすごいところはこれだけじゃないから、もっと崇めてもいいわよ。こっからはもっとスムーズだといいんだけど。ヒンリヤード、聞いたことある気が。嘘、まさかオーロラの幹部と知り合いなの？よし、入手したぞ。見た感じ簡単に入れそうにないな。つまりまた権限をアップグレードしないと。めんどくさい、やんなきゃダメ。ふふん、だんだんウェンズデーっぽい話し方になってきたんじゃない？今のはオーロラの秘密オフィス、無数の社内文書、そしてウェンズデーのメンバーに関する情報。例の有能な情報屋は本当に情報を渡す気があるのか？もしかしてウェンズデーはすでに自分たちの手のひらの上だって脅そうとしてるんじゃ。例えば何かしらの条件を飲ませるために。それは…アンカ、どうなんだ？俺やグレイフォックスたちにも本当のことを隠してるんだろ？これは誰かが仕掛けた罠かもしれない。危険だよ。そんな、まさか、考えすぎだって。今一番危険なのはドアの前にいる保安ドロイドだけど、それも私がサクッと片付けたから。ここは危険だから来ちゃダメだってさっき言ってたよな。入った以上簡単には出られない。だからとっさに止めようとした。違うか？私はウェンズデーのみんなを危険にさらしたくないの。そのウェンズデーのみんなもアンカーに危険な目に遭ってほしくないはずだろ。言えないよ。嘘つきって罵っていいよ。そう、私は根っからの嘘つきなんだ。ロズリンには初対面だって嘘をついて、親友はもうこの世にいないって嘘をついた。そしてあんたにも嘘を。家賃の滞納も情報屋の存在も全部デタラメ、隠し通せないって分かりきってたのに。これが罠なのも本当。きっとみんなこのことを知ったら私を止めるだろうなって。それでも来るしかなかった。私一人で向き合わなくちゃいけないの。一人にさせて。アンカ、私ダサすぎだよね。ロズリン、昔みたいに何でも話せたらいいのに。うん、それはダメ。君には知られたくない。私はひどい嘘つきで、君にすら本当のことを半分も話せないのに。大切なウェンズデーのみんなにも、誰にも。こんなやつ誰だって嫌だよね。臆病で自分勝手で図々しくて、なんで罠だって知ってて飛び込んだのか聞かれても答えられなかった。みんなを失うのが怖いから。だって知らなければ危険に巻き込まずに済むでしょ。それにみんながウェンズデーにいてくれるのは
私に同情してるからだもんね。私の両親のことがあるから。うん、ごちゃごちゃ言ったって仕方ないね。私は嘘をつきたかったんじゃない。打ち明ける前に自分でどうにかしたかっただけ。それが間違ってたのかな。この件が解決したら事情を話せるかな。そしたらまずは決着をつけないと。ここね。私が見た陰謀も内部の闇も全部二人の仕業だったの。権力を傘に着て悪をウイルスを撒き散らしてた張本人だったと。あの書類を隠したのは自分たちの利益のため。会社の闇を暴いて戦うためじゃなかったの。パパとママの誠実で勇敢な信念がずっと私の支えだったのに、全部馬鹿げた妄想だったっていうの。パパとママのおかげで正義を貫きたいって、絶対に真相を明らかにするんだって、ここまで歩いてこれたのに。二人を信じてたから今の私があるのに。それが私のウェンズデーの存在意義なのに。こんなのってないよ。私どうすればいいの。ではそろそろこちらの提案を検討いただけるかな。どうだ、真相を知った気分は驚いたか。いや、そうでもないか。本当は気づいていたけど認めたくなかっただけでしょう。子供の頃随分と恵まれていたようだね。そのお金がどこから来たのか疑問に思ったことはないか。黙れ。確かウェンズデーは暴いた悪事をダークウェブに流しているんだったね。この件も同じように流すのかい。すべての隠蔽と偽装を話し、封印されていた過去を再び大衆のもとにさらけ出す。あの事故の真相を皆に見せてあげようか。シガリアの両親は死んで当然の社会のゴミクスだったと。黙れ。動揺するのも無理はない。誰だって無意識に愛する者の味方をしてしまう。罪悪感を抱く必要はない。もう自分を正義の味方だと思う必要も、闇を真実の光で照らそうと思う必要もない。全ては滑稽なおままごとに過ぎないからね。君は仲間が危険にさらされるのを承知の上で、自らの正義感を満たすことを優先した。それともこれが、君なりの愛情表現なのかな。そういう身勝手なところも両親譲りだろう。醜くてめでたい親子だ。待って、研究員に何をしたの？私は仲間と言ったはずだが。君もリスクは承知の上だっただろう。この！さて、そろそろ本題に戻ろうか。君を証人としてここに招いた、その目的について。まさか。もし君が仲間のことを心から大切に思い、両親の呵責を感じているのなら、ためらう余地はないはずだ。それでは伝えようか。我々の要求は、ウェンズデーの解散だ。
なんで急にスクリーンに?という疑問には後で答えるから、まずはアンカーの件をどうにかしないと。状況を説明してくれる?ことの発端はアンカーが謎の小包を受け取ったところから始まるんだけど、誰かからここにお宝があるって知らされたみたいで、しかもそれは彼女が単独で危険を冒してでも手に入れたいものだって。把握した。何者かがアンカーを罠に誘い込んだのね。ったく、アンカーのやつ。通りでその辺りで信号が消えたわけだ。私の記憶が正しければ、そこってオーロラのテリトリーだよね。うん。清掃員のオフィスらしい。なるほどね。そこは特殊な暗号化技術が使われてて厄介なの。だからこの方法で連絡を取るしかない。そこのドアを開けるのは?無理。効率が悪すぎる。でも、指を加えて待ってるのも主義じゃないわ。まあ、任せて。その部屋だけ、ファイアウォールが脆弱なの。非正規の手段を使ったから、多分、この先歓迎されないと思うけど。とんでもない。すごい。どうやってここを見つけたんだ?アンカーをここに誘導した奴は、その部屋からこっちの様子を見てたはずだよ。誰かいませんか?狡猾な奴め。油断しないように。それと、清掃員について調べてみたんだけど、相手の思惑が少し分かったかも。清掃員は、オーロラのすべての社内情報を管理してる部門なの。アンカーの両親の件も含めてね。彼女は真相を知りたがってたから、罠だと知っていても、ここに来るしかなかったんだろうね。それで、みんなに伝えたら止められるから、一人で解決しようとしたんだと思う。そこが理解できないんだよね。罠だの陰謀だの、そんなの気にしたことないし。それに、リスクが大きいほどリターンが美味しいって言ってたの、アンカーなのに。トラブル防止のために危険なミッションは3人で行動するっていう決まりだったんだけどね。アンカーのやつ、なんか言ってなかった?私たちを遠ざけた本当の理由。いえ。彼女はもしかしたら、両親の真相を知ることで、ウェンズデーの存在意義がなくなるのを恐れてたんじゃないかな。アンカーは、二人にはウェンズデーに留まる理由がないって言ってた。口では二人は自分なしじゃ生きていけないって言ってるけど、内心では、同情でそばにいてくれてるんだって思ってるんだよ。ウェンズデーが一つのファミリーだとして、その最終目標が叶ったら、解散して、さよならすることになるから。本当にバカね。私もノーラも人付き合いが苦手で、アンカーの気持ちに寄り添いきれてなかったのは事実。そのせいでずっと一人で悩んで。ほんとバカね。ちゃんと言ってくれないとわからないし、一緒に背負えないじゃない。今頃になって、あいつの本心に気づいた私も、バカってことかも。ありがとう研究員。ウェンズデーに加わってくれて。アンカーの頭の中はお花畑だと思ってたけど、あなたの勧誘だけはファインプレーだったと思う。すべての真相を奪還する。だっけ?
その手伝いができて光栄だよ。結構似てるじゃん。もう少し大げさに叫ぶといいかも。でもま、今一番重要なのは、アンカー奪還かな。って、なんで私まであいつのモノマネを。雰囲気に当てられたせいね。もし君が仲間のことを心から大切に思い、両親の呵責を感じているのなら、ためらう余地はないはずだ。それでは伝えようか。我々の要求は。ウェンズデーの解散だ。君の方でウェンズデーを解散してくれれば、後の処理はこちらで引き受けよう。仲間の身の安全は保証するし、警察の捜査も、オーロラによる報復も、何も心配しなくていい。ブレイフォックスには今より高い水準の生活を、そしてノーラには、過去を取り戻すための特別な情報チャンネルを提供しよう。それと、君も人生をやり直してはどうだ？シナリアに戻り、警察学校に通い、ロズリンの同僚として働くのも悪くないだろう？姉貴？グレイフォックス。うっさい。グレイフォックス？アンカー、裏切ったの。そんなわけない！まさか、今の馬鹿げた提案に心揺らいだ、なんて言わないよね。そんなこと！私は、ただ、みんなと、どう向き合えばいいのか。だって私、正義の使者でも何でもなかったんだよ。パパとママの悲願も、オーロラと戦う理由も、全部私の妄想に過ぎなかったんだもん！こいつの言う通り、私は自己中で、衝動のままにしか動けない。両親と、オーロラと、何も変わらない。これ以上、みんなに迷惑をかけたくないの。ご両親は、確かに悪事を働いたのかもしれない。でもそれは、アンカーの人間性には関係ないよ。アンカーはいつだって、正義を追い求めてた。だから闇を暴くために、ウェンズデーを結成したんだろ。そんなアンカーだからこそ、二人はそばにいるんだよ。それに俺もね、同じ未来を見つめて、その日の出を迎えようと一緒に歩んでいるんだ。だから、自分自身や、ウェンズデーの存在意義を疑わないで。きっと、支えになってた大事な信念が突然消えてショックだろうけど、俺たちが、新しい支えになるんじゃダメかな。私は、言っとくけど、そう簡単に離れられると思わないでよね。まだ任務は山積みだし、そのためには一緒にいないと。そうでしょ？うん。そうだよね。私には、みんながいる。交渉決裂のようだね。実に残念だ。お遊戯会の悪役に扮してる気分で、なかなかに愉快だったんだが。ほんと、陰湿ね。アブレアさんからのお褒めの言葉、ありがたく頂戴しよう。ここは私のテリトリーだ。すべては私の手のひらの上。邪魔が入って、しばらくコントロールを失っていたが、それもここまで。さあ、アグレーさん、目を閉じるといい。友人の悲劇的な結末など、見たくはないだろう。
ウェンズデーを解散させる方法は他にもある。研究員大丈夫？俺は大丈夫。時の研究員って喧嘩も強いの？オーロラが見たら青ざめそうね。さて、さっさと脱出するわよ。グレイフォックス、ドアを開けてくれない？ちょっと待って、暗号パターンが他と違う。気をつけろ。キリがない。なら、大掃除と行こう。やっ、はっ、はぁ、イエーし、はっ、やっ、はっ、やっほーい、やっ、いるの？ルーリー、こんなの無茶ぶりすぎない？あんたの転送ゲートが急に開くか、女神でも降臨しない限り。女神降臨よ！ここは危険だ、ズラカルト。さっきの姉貴クールすぎ。私にもやり方教えてよ。特にあの後ろ姿と表情、とりあえず真似してみたいから、バイクを 2,3 日貸してくれないかな。なんか急に寒くなってきた。ここだけ氷点下になった気分。研究員も寒くない？はあ、もうちょい反応してよ。その、私が間違ってました。本当にごめんなさい。もう絶対にしないから。ちょっと、まだ揃ってないんですけど。グレイフォックス、何しに来たの？わかるでしょ。さては私のことが心配で安否確認に来たのね。このツンデレのギャップ萌えに私今超ときめいてます。キモいんですけど。あ、ちょっと和ませようとしただけだよ。そのみんなにすごく心配かけたよね。私ってさ、いつも一人で抱え込もうとする癖があるの。せっかく頼れる仲間がいるのに、私が勝手にみんなのことを遠ざけちゃってた。ごめんなさい。どうか私にチャンスをくれないかな。心を入れ替えたってこと、これからの行動で証明してみせるから。それにもっと一緒にたくさんの人を助けられるように頑張るから。それがウェンズデーの新しい最終目標。この世界に闇がある限り、私たちは戦い続けるの。ああ、はい。へえ、痛みは感じるのね。なら、なんであんなアホなことをしたの？もう二度と単独でオーロラに潜入しないように、その鉄面皮を叩き直さなくちゃね。痛い目に合わせないと学習しないでしょ。ほら、モーラもなんか言ってやって。いや、遠慮する。
姉貴。私に一番優しいのは姉貴です。病院送りにしたら面倒だからな。え、じゃあ研究員の番ね。好きにどうぞ。アンカー、おかえりなさい。二人とも、ミヤタンかわいいね。2、3日借りてもいいかな。お姉ちゃんが遊びに。ミヤ、殴ってよし。冗談だって、もう真面目だな。今日はもうヘトヘトの腹ペコだし、そろそろパーティー会場に行こっか。アンカー。実はそのあんたに内緒で、歓迎会兼ウェンズデー VS オーロラ産業、貴族による正義執行、闇企業の陰謀を暴く作戦の祝賀会を開こうと思ってて、驚いたでしょ。ああ、今の話は忘れて、あんたはオーディン酒場でのスペシャルサプライズを楽しみにしてなさい。よくもまあペラペラと研究員を呼び出して好きなお菓子を探ってくるって息巻いてたのはどっちよ。なのに無言で勝手に消えるし、こっちはパーティーの準備を投げ出して救出に行く羽目になるし。ほんと旗迷惑。サプライズパーティーが台無しよ。よし、罰として準備を全部任せよう。後片付けも忘れるなよ。バッカスさんにヘルプを出すの禁止。お任せあれ。わっと驚くスペシャルサプライズを用意するから、楽しみにしてて。それと研究員にはこれを。クライマックスのケーキカットで渡す予定だったんだけど。ウェンズデー全員に配ってる私のお手製マスク、友情と絆の証だと思ってありがたーく受け取って。 Thank you。ミヤの分はまた今度用意するから楽しみにしててね。あの、ミヤは皆さんに謝らなければいけません。アンカーからオーディン酒場に行かないよう言われたのに、ミヤは心配で言いつけを破ってしまいました。酒場で準備をしているグレイフォックスとノーラを見て、ミヤはやっと誤解していたと気づいたのです。皆さん、ごめんなさい。気にしないで。飾り付け、手伝ってくれたでしょ。それに誤解しても仕方ないわ。怪しい行動をする犯人が悪い。お二人さん、その犯人が聞いてるかもよ。さ、そろそろ移動しよう。犯人は犯行現場に戻る傾向があるって言うからね。危険を察知したら逃げないと。さて、今回の件はまだ完全に解決したわけじゃない。アンカーに接触した人物が誰なのか、他に目的はあるのか。うん、引き続き調べておく。そういえばグレイフォックス、あいつにアグレアって呼ばれてなかった？何かヒントになるかも。アグレア？確か株式会社オーソライズの CEO の娘がそんな名前じゃなかったっけ？それ、私よ。え？冗談だよね。たまたま名前が同じとかじゃないの？前にも言ったでしょ。だって、てっきり私を騙すための偽名だと思ってたの。アーシャ最強のハッカーがあっさり本名をバラしちゃっていいの？会社の後継者だなんて大それた肩書き。どう考えたって裏があるわ。きっとこれ以上詮索するなっていう警告なのね。アンカ。お？黙れ。